黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。2番線に到着の電車は19京都川口行きです。電車駅は天神橋筋6丁目までの各駅と淡路、上新庄、南茨城、茨城市と高槻市から先の各駅です。The train on platform 2 is bound for Kyoto Karachi. 電車とホームとの間が広く空いているところがあります。足元にご注意ください。